おい、ここからだ。ここから彼女はスターダムへと。なんで患者の病室でアイドルの DVD 流してるんですか。常識で考えておかしいでしょ。美しいものを見ると健康に良い。16歳でしょその子。ロリコンですね。それだけは言うな。彼女が夢見た道を歩く、その姿を見届けたいだけなんだよ。なるほど。結果ロリコンってことですね。